はい、皆さんこんにちは、アンジです。いつも動画を見ていただき本当にありがとうございます。今回はですね、頬のたるみをですね解消するトレーニングをですねお届けしたいと思います。はい、まあですね、今回はちょっとトレーニングという形でやっていきたいと思うんですけども、いつもならですね筋肉を触ったりとかリンパを流したりとかするんですけども、今回は年末年始ということもあって、まあこれですね冬休みの宿題的な、ね、感じですねやっていただけたらと思います。まあですね、この頬のたるみっていうのはですねこういう形ですよね。こうやってこういう感じで顔がこうですね、右だけでいくとこんな感じですね。こういう感じになってくることで、こうほうれい線ができたりとか、目の下のたるみができたりとかですね、ブルドッグ顔になるというですね、もうこの頬のたるみさえですね、解消していけば、ほうれい線もそうですし、ブルドッグ顔もそうですし、このマルドラインとかですね、こういういろんなシワがですね解消していくんですよね。なので僕はですね、結構頬のたるみっていうのはですね、すごくこう自分でもトレーニングしたりとか、セルフケアを、こまめにやっております。で、今回のですねトレーニングっていうのはですね、非常に簡単な方法なんで、ぜひですねこれを毎日続けれる、方法なのでぜひやってほしいと思います。で、まあ、僕の動画はですね40代50代の方がですね、健康であったり美容であったりなりたい自分になっていただけるための動画としております。ぜひ最後まで見てください。で、いつも僕が使っているですねこのセイタイラーズの炭酸スプレー、これも使っていきたいと思います。はい、まあ、これをですねこういまあ、一周かけることによってですね、この炭酸がですね、顔の皮膚から染み込んで毛細血管を拡張していきます。拡張することによってですね、この血液の循環というのが促されることによって、今までこう凝っている筋肉、疲れている筋肉に血液が流れ込むことによって栄養素が運ばれて、筋肉はですね、まだ活性化していきます。で、それをですね、うまく利用して、これを今のですね、僕のセルフケアをやっていただけたらですね、効果が確実に出ますので、ぜひですね、一度試してみてほしいと思います。はい、で、今からやっていくんですけども、まずですね、右の方からやっていきたいと思います。右の方のですね、こう眉毛をグッと押さえます。はい、押さえます。動かないでね、押さえます。で、こっちの右手でですね、この、ねじるところですね。こういう形で、これは骨を押さえるような感じで、ぐっと押さえ込んでください。で、この時に、この目尻の方で、閉じるような感じで、ぐーっと閉じるような感じで。で、押さえてるんで、ちょっとこう、抵抗があるんですけど、それを頑張ってぐっと上げてください。目尻の方、ぐっと締めてください。開けるんじゃなかった。はい。で、こういう形で、ちょっと10秒キープ。せっかくで20秒いきましょうか。20秒キープでいきたいと思います。ではいきます。よーい、スタート。1 2 3 4 5 6 1 8 9 10 11 12 13 14 15 16 18 19 20。はい、 OK です。戻してください。で、今僕はこれ何をしたかというとですね、ここの筋肉をぐーっと上げるトレーニングなんですね。ここを押さえて、ここを押さえることによって、この目尻をキュッと締めることによって、ここの筋肉をグッと持ち上げられるんですね。で、僕これやるだけでですね、この頬の高さが全然違うんですよ。もう確実に変わっちゃってるんですね。で、口角もですね、こう上がってきてるんですね。もうここの筋肉が相当グーッと上がったって感じなんですよ。で、これはですね、体感でですね、あなたも一回やっていただけると分かるかもしれないんですけども、これ20秒キープするだけでも結構疲れる筋トレなんで、ぜひですね、やってみてください。はい、よろしいでしょうか。もうこっちはですね、もう違和感極まりなんですね。こっちのグーッと上がってる感じがするんで。で、今からですね、反対の方をやっていきたいと思います。はい。これね。はい。で、これで眉毛を押さえて、目尻をグッと骨を押さえるような感じで閉じます。グッと閉じます。はい、こんな感じですね。はい、20秒。よーい、スタート。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、19、20。はい、OK でーす。はい。おー、だいぶここの筋肉がぐーっと持ち上げられた感じがします。で、これをすることによって頬の、たるみを解消していくっていうセルフケアとなっております。この筋肉のトレーニングをした後は、やはりここのリンパを流すっていうことで、この手をこういう形にしてですね、こういう感じですね。2、3、この頬から耳の方に持っていくような感じですね。10回。で、これがやりにくかったら、この手のここ、横側、側面、人差し指の側面を使うので、こういう形を持っていきましょう。2、3、4、5、6、7、8、9、10。はい、OK でーす。はい、こっち。いきます。1、2、3、
1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、はい、 OK です。でこれをすることによってリンパも流すことによってこの筋肉をですね、こうリフトアップした状態をですね、保たれますので、ぜひですね、これを一度やってみてください。でこれもね、お風呂の中でできるようなセルフケアとなっておりますので、できたらですね、これを20秒を3セットぐらいやっていただけるとですね、この顔のトレーニングができますので、ぜひですね、試してみてください。はい、まあ、この動画が良かったなと思ったらですね、いいねのボタンをぜひよろしくお願いします。またチャンネル登録の方もですね、ぜひよろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。さようなら。